ありがちズーム。スマホ依存症にありがちなこと。はぁ、暇だな。ここは一つ暇つぶしにツイッター。間違えた。 X でも見ようかしら。よろちんゆうじゃないんだから。みんなしょうもないことしか書いてないな。これのどこが面白いんだよ。十分楽しんでそうですけど。そういうことじゃなくて、セクシーな水着ギャルとかがいないってこと。よく私の前でそういうこと言えるね。ということで、美女を求めてインスタグラムへゴー。神経ずぶと。なんで私こいつと付き合ってるんだろう。おお、いるいるいるじゃねえか。プルルンな水着ギャルがいっぱい。うわ、マジで見始めたし。うん、やっぱり TikTok はいいな。え、 TikTok 今インスタグラムでしょ。いや、インスタ閉じて TikTok 見てた。あんたの SNS 海流の流れ早すぎるでしょ。って今は YouTube 見てるし。暇な時は次から次へと違う SNS を開きがち。この速さにメリットあるんかね。二人で買い物久しぶりだし、楽しいね。そうだね。欲しかったものも買えたし、100点満点だよ。そりゃよかった。うーん。あ、アリオ、あれ見て。アリオの好きなゲームのイベントやってるよ。行ってみよう。で、あれ、アリオ、ん？え、アリオ、どうしたの？俺のカバンの中に。え、カバンの中、薬か何か、っていうか、体調悪かったの？その中に、充電器があるから。充電器？はい、刺して。は？ほい。助かった。いや、バッテリーと体が連携してる。え、依存症とは言うけど、スマホへの依存ってそういうことなの？いやー、にしても充電器あってよかったよ。っていうか、そもそも充電器がないと一日生きれる気がしないんだよな。まあそりゃバッテリーが切れたら物理的に生きれなさそうだもんな。とりあえず病院行こっか。え、何か？いや、これ何か受診すればいいの？スマホの充電器がないと一日生きれる気がしないがち。どんな体してんだ。こちらの部屋など広くていいと思いますが。ああ、ほんとですね、広い。結構綺麗だし、ポイント高いんじゃない？ポイントが高いかどうかはまだだ。え、なんで？では。え、はい。トイレを見せてもらいましょうか。トイレですか？はい、こちらでございます。うん、へん、ガチャ。あるじゃない。え、ポイント高い。あの、すみません、この部屋はやめときます。え、ポイント高いんじゃ。私としては今ので0点なので。このお客さんたちの採点ムーズ。トイレに台があると嬉しくなりがち。ちょっとこれ分かっちゃうぞ。点も危ないな。あ、もうこんな時間か。お昼ご飯食べないと。ねえアリオ、お昼ご飯何がいい？ねえアリオ、アリオ、お昼ご飯何がいい？バッテリー。だから依存が行き過ぎてるって。お昼ご飯何でもいいよ。その何でもいいって一番困るのよね。じゃあパスタ。お、パスタか。了解、すぐに作るわね。おう、よろしくお願い。どうしたの？今スマホ鳴った？いや、鳴ってないわよ。あ、ほら。ほら、今も鳴ってる。でもそれ幻聴。もう症状が末期まで進行してる。スマホの通知音が幻聴として聞こえるようになりがち。迷惑な症状だな。あ、赤だ。というわけでポチポチっと。え？あれ、なんか遅いな。重たいぞ、なんでだ。まだ通信制限来てないのに。もしかして、へん、ピピピピピ、へん、ピピピピピ、へん、ピピピピピ、ちくしょう。街中に飛び交ってる Wi-Fi が俺の電波を邪魔してやがる。スマホ依存症って行き過ぎると特殊能力になるんだ。もはや使える能力だろそれ。外で街中の Wi-Fi が勝手に繋がって速度が遅くイライラしがち。めっちゃわかるこれ。 Wi-Fi は見えないけど。え、嘘だろ、この声優離婚したのか。ていうか結婚してたのか。やっぱり綺麗な人は早くに結婚するんだな。そして失敗する。世の中そううまくいかないよな。お、ありがちキッズドームツアーするんだ。へえ。もうすぐだな。3、2、1。ちょっと早かった。なっかい、鼻取れた。あ、そうだ、ゲームのログインしないと。鼻へのメテオスマホの威力を上回る依存。横になりながらスマホを見て画面によく落としがち。これを防止するために点はリングをつけている。依存症の方参考にどうぞ。あ、ごめんなさい。よし、今日は在宅ワークだ。頑張るぞ。じゃあ私はスマホ預かっておくね。ちょっと待て。なんでそんなことするんだよ。ジジイラップか。だってあんたこれあったら集中できないでしょ。でもここ家だし、一応手には持っておきたい。じゃあ。何？私は定期的に確認に行くから、その時にスマホを触っていたらてめえどうなるか分かってんだろうな。どうなるんですか？そうね。間違いなくタダでは済まない。わかりました。よろしい。じゃ、やってこい。はい。数分後。とまりは自室にこもって仕事し始めたんだけど、まあさすがに今始めたばっかりだし、ちゃんと打ち込めてるよね。そーっと。やった。ですよね、早速この野郎。ひともんちゃく。じゃあ続き頑張ってね。はーい。数分後。あれから少ししか経ってないし、さすがにだよね。そろーりガチャッと。お、やってるやってる。頑張れ、アリオ。ガチャッと。よーし、乗り越えたぞ。スマホはここにあるが、実は俺がやっているスマホゲームはなんとパソコンの方でもできるんだよな。アカウント連携しといてよかった。よーし、このまま続けて。え？
ああ、見たくねえ。ああ、触らないようにと思っていてもどうしても触ってしまいがち。そしてそのためなら試行錯誤しがち。どうなったんだろう。あれ、なんだっけな。え、どうした？いや、今から行く店の名前を忘れちゃってさ、特徴はわかるんだけど。へん！え、なんだそのハッカーのような佇まい。情報をよこせ。緑色の外観で、うん、おじさんの人形がいて。うん、これか？ビンゴ！すげえな、お前、情報2個でわかっちゃったじゃん。へへ、まあな。さすがスマホ依存症。褒めてんのか、それ。何？いや、今何かを言おうとしたんだけど、ど忘れしちゃってさ。ふん！さあ、よこせ。いや、さすがにこれは検索ではわからん。甘く見るな。俺の手にかかれば、神のいとこの隣の家に住んでいるおばさんのパンツの色までわかる。うん、これはスマホ依存症の症状なのか？わからないことがあればすぐにスマホで調べていがち。症状が面白くなってきたぞ。でさ、この前アプリで会った女の子が急に勧誘してきてさ。いや、お前それ危ねえよ。変な水とかだろ。そうそう、この水を飲んだら幸せになれるとか。そうそう、健康になれるとか。そうそう、でそれを信用して飲んでも何も変わらずに金だけがむしり取られていくというやつな。うん、引っかかった経験あるね君。まあでも俺は騙されずに済んでよかったよ。ちょ待て、お前スマホ鳴ってたぞ。多分 LINE2 件くらい来てるよ。来てねえよ別に。あれ、本当だ、来てるな。あ、言ったろ。でもお前よく聞こえたな。だってこれだぞ。スマホ依存症の聴覚なめんなよ。スマホから出る音に関しては通常の約50倍の聴力だ。自慢になんのかそれ。自分のだけじゃなく友人の通知音にも俊敏に気づきがち。いや、通知音ちっさ。朝、久しぶりのデート楽しいね。ああ、そうだな。んちら、バッテリー92。うん、さ、次の場所にレッツゴー。ガン。夕方、あそこのケーキ美味しかったね。だな。こちら、バッテリー31。え、あるよ。あ、いや別に何もないよ。よし、夜景の綺麗な公園にレッツゴー。うん、ゴー。夜、バッテリー5。やっぱりそれ気にしてたか。この世の終わりのカウントダウンが始まった。はい、バッテリー神よー。やかまし。アイデー、充電がどんどん減っていくと焦りが止まらないがち。冒頭で命と連携してたもんね。アリオってお風呂とかトイレにまでスマホ持っていくの？ああ、持っていくよ。うん、確かに持ってってるわね。それさ、浮気してんじゃないの？え、ほら、ガチコも疑った方がいいわよ。いや、それは、いや、俺が持ってってるのは浮気を隠したいからとかそういうことじゃなくて。嘘よ、やましいことがあるからコソコソしてるんでしょ。いや、そうじゃなくて。もう違うわよ、アリオは浮気なんかしてない。ガチコ、ガチコ、俺のことを信頼してくれているのか。アリが、こいつは極度の、いや極度のスマホ依存症なの。だから1分1秒も肌身離さず持ってないと禁断症状が現れてこっちまで迷惑被るんだから。だからこのままでいいの。ああ、なるほど、そういうことなんだ。へえ、じゃあ仕方ないね。ガチコさん、トイレやお風呂にまで持っていくせいで浮気を疑われてしまいがち。不本意な弁明。アリオ、なんだよ、急に振り向くなよ。あんた今何時だと思ってる？え、今は12時くらい。へん。3時？そろそろ寝てくれないかしら。あんたがスマホを操作してる雰囲気が私に伝わってるのよ。だから私も眠れないの。そろそろ眠ってくれる？あ、はい、その目の血走り方はやばいね。はい、おやすみなさい。寝る前にスマホを触ると数時間経って寝る時間が遅くなりがち。ガチコかわいそう。もう朝か。昨日は YouTube 見ながらなんかいつの間にか寝てしまってたぜ。なんだこれ。いや、本当になんだこれ。動画履歴がなんかおじさんのくしゃみの ASMR ばっかりになってる。朝目覚めたらスマホの画面に記憶にないものが表示されていがち。手が当たってんだろうな。こちらストロベリーケーキです。はい、ありがとうございます。今の店員可愛かったな。彼女の前であんま言わない方がいいよ。お待たせしました、マンブルン。はい、ありがとうございます。よかったじゃん、イケメンに持ってきてもらえて。イケてんのかあれは。だいぶいかつかったぞ。まあそんなことより食べようぜ。うん、いただきます。ほい。うん、カシャッと。最近インスタグラム始めたんだよな。さーて、投稿投稿っと。よし、投稿っと。え、なんて打ったの？こんな感じ。え、今の一瞬でこの文字の量打ったの？文字を打つスピードが尋常じゃないほど早くありがち。いや、これはスマホの画面が追いつかねえと思う。というわけで皆様、今回も最後までご視聴ありがとうございました。グッドボタン、コメント、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それでは次の動画でお会いいたしましょう。グッバイ。動画の評価とチャンネル登録よろしくお願いします。こちらのおすすめ動画もぜひ。ご視聴ありがとうございました。